で、ロシアの下にあるジョージアに行きまして。山が、で、そこ、山の中って感じですかね、ここは。結構そうですね、山、自然が多い、国で。で、ここから、ここから。バンに乗って、はい、アルメニアまで。アルメニアというのは、このすぐ下なんで、ここら辺ですね。で、このアルメニアの次が、ここから飛行機に乗って一気にこのモスクワまで、モスクはワい、まで一気に。一気に飛びましたね。はい。アルメニアからモスクワまでっていうのは、その飛行機の便としてはいいんですか？便としてはやっぱりロシアとそうアルメニアっていうのは仲がいいので、結構飛行機も飛んでまして、で、時間的に言っても確か3時間ぐらいだったような気がします。はい。そうすると、次のルートとしてはなんかちょうどいいっていう感じですね。そこから、ウクライナに行きましたね、次は。これも空路で。これは夜行列車です。夜行列車。はい、はい。これはなかなか気合が入ってますね。夜そう行列車ですですね。か。本当は僕、ベラルーシに行きたかったんですね、このモスクワから。でも、ロシアとベラルーシっていうのは、直接行くには、ちょっと、いろいろビザの関係で、複雑な手順を組まなきゃいけなくて、一回ウクライナに入ってから、ベラルーシに行くと、その、ビザがなくてもベラルーシに入れるということが分かりまして。それ難しいんですね。そうなんですよ。そう。本当はモスクワからこのベラルーシのミンスクまでは、本当飛行機で40分とか50分ぐらいなんですよね。片道。でも、ビザの関係ちょっと複雑なので、一回ウクライナで入ってから、ウクライナから次ベラルーシに行きました。はい。これはまた飛行機で、ベラルーシを堪能して、この後、一気にここからまた、チェコに飛びました。はい。まあ、これも空路ですよね、そうすると。あ、そうですね。はい。これも空路で。これが大体まあ4時間、3、4時間確かかかりましたね。最後はオーストリアの方に行きました。ここはつながりがなんかすごく密な感じで、なんですよね。そうですね。便はもい。良こされそうはですね。もう、はい。なるほど、結構移動距離が長くて、結構空路を使うっていうのがあれですね。なんか僕もバックパックで旅行するんですけど、はい。飛行機を使うっていう選択肢があんまり発想がなくて、どうしてもこうそう陸です路ね。だろうみたいな、うん。感じになったんですね、発想が。だからなんかね、小銃に短剣つけて、政権突きで戦うみたいな、そういう感じの、どちらかというと、その根性論で行くみたいな、そういう発想になったんですけど、なんか空路使えば、ショートカットできるというか、時間もね、そうだし、そうなんですよね。旅がもっと充実するのかなっていうはい、ふうに。列車では入れなかったりとか、ちょっとあまりにも距離が長すぎるので、もうやむを得ず空路を使って、まあ、時間をお金で買ったっていう感じです。この2019年の旅の一番の目的っていうか、その、どういう。この時の旅の目的はロシアに行くっていうのがやっぱ第一前提だったんですね。ロシアに友達が住んでいたので、まあその友達に会いに行くっていうのを大前提としまして、で、その近くのベラルーシにも友達が住んでいたので、それなら、じゃあロシアとベラルーシをもう行こうっていうふうに、まあちょっと他のとこも行こうっていう感じで。やっぱりそう、組み立てがやっぱあるんですね。その、そうですロシアに行く前に、じゃあ、ジョージアあたりから入ろうっていうところが、なんとなくこう、共感できる感じがしますね。ね。そあ、の、本当ですか。いきなり本題から行かないの。なんかそうこう、ですね。はい。ちょっとジャブをやって、それそうででちすょっとね。気分を高めながら、こう、はい。一番行きたいところをちょっと最後に取っとくみたいな、そういう感じが。そう。ここでですね、はい。じゃあ、皆さんが、というか、まあ、一般のこれ見てうん。る人が、旅をするんだったら、どういうルートがいいだろうっていう、話をしたいと思うんですけど、ちさんにモデルコースを、僕は結構旅するときは、やっぱりこの国行ったらこんなお酒が飲めるとか、なんかそういうのをやっぱり期待していくことが多いんですが、例えばね、ビールが好きな方とかもいらっしゃると思うんですけど、チェコに行ってほしくて、意外と知られてないんですが、ビールが世界1位の、ぜひチェコに行って、チェコの本場のピルスナーをまず飲んでい
飲んでいただきたい。なるほど、なるほど。さらにそこから、バスでも、列車でもいいんですが、上に行くと、ドイツのベルリンがありますので、はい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 、またここで、ドイツのソーセージとビールを堪能してもらうという。うん、ああ、なるほど。本当にこう、竹の実ふわって感じです。まずね、まあ、大体ここら辺で、まあ、1週間か、まあ、まあ、2週間もし、いてもらってもいいので、うん、まあ、こういう感じで、うん、まあ、チェコ、ドイツが、まあ、一ついいんじゃないかと。はい、ははは。ああ、なるほど、なるほど。組み合わせとして。はい。あ、はい、組み合わせ。はい。あ、そうか。共有するんじゃなくて、トシさんの場合は、もう、テコからベルリン行くっていうのは、もう、これで2週間なんですね。結構、そうですね。多分そこで、ゆっくりと過ごしていただきたいっていう。ははー。うん、はい、これ、我々なんか貧乏人とちょっと、そう、時間の使い方が違う感じが、はい、して、すごい面白いですね。あと、やっぱり、せっかく1週間、2週間、もし、あるなら、やっぱり、ジョージアを、まず、行ってほしくて、ジョージアって直行便が今出てないんですね。15時間16時間ぐらい乗り継ぎ合わせてかかってしまうんですよ。でジョージアを、まあ、堪能して、でここから、うん、さっき言ったアルメニア、アルメニア入って、はい、アルメニア行ってもらって、はい、でそこからまたトルコに行くっていうのも面白いんじゃないかと。あ、これ面白いですね。イスタンブールから、まあ、帰国っていう感じもできます。うん、はい、はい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 。あ、面白いですね。ドイツの場合も、ドイツ、ベルリンだけじゃなくて、チェコから始めて、最終的にドイツ行くっていうのが、どうでしょうか？皆さんは、どんな旅がしたいでしょうか、はい、なんて、なんか、これ行けますか、うん、なんて話が、もしかして、なんか質問来るかもしれませんけど。はい、そうですね、。ヘルシンキから入って、はい。で、バルト三国に行くっていうのも、これもね、とても僕も一回この旅2017年にしたので、あ、もうだからここだけで多分2週間ぐらい堪能するのもありかもしれないですね。そうかね、1日2日だともったいないですもんね、ここ。そうですね、せっかく行くなら、ね、せっかく。そう、やっぱりダメだ、2週間とかあんまりこう耳ってことを言っているとあんまり食べ、はい、楽しめなさそうな感じもしてきますけどね。